言ご挨拶をお願いいたします。ただいまご紹介いただきました宝塚歌劇団空組の愛月ひかるでございます。この記念すべき年にこのような場にお招きいただきましたこと、大変光栄に思っております。今夜は皆様と一緒に花火大会を楽しみたいと思います。